兵庫県三田市。豊かな環境と穏やかな気候の中で育てられるのが三田米です。市の総面積の約1割に相当する土地で作られているお米は年間約5,900トン。三田米は兵庫県下でも特に美味しいお米として知られています。三田では特徴的な米作りが行われています。その一つが合鴨農法によって育てられたお米、合鴨米です。合鴨を田んぼに放し飼いすると足で土壌をかき回すため雑草が発芽しにくいのです。水田で暮らす合鴨の排泄物は肥料として田んぼに還元されます。化学肥料とか農薬使ってその増産多収の時期があってるでしょ。でその頃を節目にその小川にそのメダカがいないとか土壌がいないとかね、はい、なって環境に優しい農業を作ろうか、始めようかっていうのがいい言われかけて、もう最近はやっぱりメダカとか土壌とかそういうの、タとかが復活してきたもんね、ホタルカで水すまし、あれ上ピピピ泳いでるやん、あれアメンボ言うかね。やっぱりその網張ったりとか、あとテグス張ったりとかして、カラスに対してこう、ね、防衛していかなければならない部分もありますし、まあ、手間はかかるんですけども、まあ、それ以上にですね、やっぱり付加価値のあるお米として販売することができるっていうのは、まあ、魅力なんで、やっぱりこの三田地域だけじゃなくて全国で合鴨農法されてる方の意見とかも聞いて、やっぱりこう技術をこう伸ばしていけるようにしていきたいなっていう、まあ、特にここ毛糸とかでしたら寒暖の差も、まあ、激しいの美味しいお米ができる環境にあるのかなっていうふうに思いますね。11月には年に一度の三田農業祭りが開催されます。パスカル三田で行われるこのイベントでは三田の秋の味覚を存分に味わうことができます。米を食べてもらうとね、皆さん味よくしてある。だから今日朝でも買いに来た人が食べて、でやっぱり美味しいわ、もう一回リピーター、もう一回買いに来た人も出るんだよね。地産地消の三田産コシヒカリと三田産の和牛を使って丼を作ったので、ぜひご覧の三田市で売れ行き、売れ行きバッチリ切れました。また農業祭りでは三田米ミニ検定が行われました。この検定は三田米の知識を通して私たちの食生活や三田の農業に関心と理解を深めるため実施されています。受験者にお話を伺いました。キキマイ、コシヒカリ、ヒノヒカリ、ドントコイで、ドントコイは分かりましたが、コシヒカリとヒノヒカリは外れました。今日はお米の炊き方だけだったんで合格点をいただきました。三田の自然をいっぱい浴びた三田米をぜひ味わってみてください。